フリアってすごいな、いいなって思うよ。フリアうん、火やりすぎやろこれお前。ちょうどよくない？違うって。あったまん。なんか求めとうのはうん、弱い火よ俺は。こういう火じゃないけん。いや、俺これくらい好き。これくらいが好き。ほんとお前